ジーの世界猫丸アイランドにある猫丸菓子店を舞台に和菓子作りの楽しさを発信していきます。それでは作っていきましょう。最後まで見ていただきありがとうございました。これからも和菓子の世界に親しめるような動画を発信していきますので、この動画が良いと思った方はチャンネル登録、いいねボタンをよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。